すみません。皆様、こんにちは。株式会社 AI の森千恵と申します。本日は、お忙しい中、当セミナーにご参加くださいまして、誠にありがとうございます。本日はですね、緊急時に備える自動放送システムというテーマで、セミナーを行いますけれども、この具体的な事例の紹介につきましては、この後、共同通信様にお願いするとしまして、弊社の方ではですね、こういったものになぜ AI トークが採用されるのか、また AI トークをお勧めしたいと考えている理由はどういったところなのかというところをご紹介したいと思います。また弊社のパートはですね、話をすることにおいては私よりずっと長けております。AI トークのキャラクターの声で担当させていただきますので、どうぞよろしくお願いいたします。はい、それではお聞きください。本日は、緊急時に備える自動放送システムというテーマになりますが、AI のパートでお伝えしたいことは次の2つです。まず1つ目。緊急時などのニュースの読み上げには、AI トークがおすすめです。そして2つ目。番組の特徴を出すことができる AI トークカスタムボイスはさらにおすすめです。それでは、なぜ、ニュースの読み上げに AI トークカスタムボイスがおすすめなのかを解説していきます。先ほどから代わる代わる喋っておりますが、我々のこの声が音声合成 AI トークです。音声合成とは、テキスト情報から機械的に音声を作り出す技術のことです。AI トークは従来の機械的な合成音ではなく、肉声に近い自然で高品質な音声を提供しております。自己紹介が遅れましたが、私は AI トークの聖司です。もちろん、私たちは、プロのアナウンサーの表現力には到底及ばないということは重々承知しております。しかしながら、AI トークには、いつ、どんな時でも一定のクオリティを保つことが可能であるという大きなメリットがあります。私もデビュー以来、あらゆる場面で大量の原稿を読み上げてきましたが、人間のナレーターとは違い、決して声が枯れることはなく、風邪もひかず、花粉症や二日酔いにも縁がなく、いつでも期待通りのクオリティで原稿を読み上げています。このような点が AI トークの強みであり、ニュースの読み上げに適している点であると自負いたしております。このような AI トークのメリットを生かし、実際に自動放送用途で採用いただいているいくつかの具体例を AI トークの太一がご紹介します。まずは J アラート。大規模自然災害やミサイル発射などの情報を瞬時に伝えるあれです。あまり聞きたくはないですよね。J アラートは人工衛星と地上回線を通じて全国の自治体に情報発信をします。AI トークであれば、軽量なテキストデータで発信をすることができるので、その点もご採用のポイントとなりました。株式会社フジミック様が提供する自動放送サービス、デルタ。コミュニティ FM 局、FM 品川様へ導入されているシステムで、気象情報、鉄道情報、地震、台風などの情報を自動放送しています。株式会社南日本放送様。夜間のアナウンサー不在時に、気象警報や一定規模以上の地震に関する情報などが発表された場合、情報配信を行う緊急速報読み上げシステムの音声として、AI トークを採用いただきました。そうそう、他にも、身近な導入事例をご紹介させてください。ドコモのマイデズ。スマホの画面上にいるお豆腐みたいなキャラクターとリアルな音声対話が可能で、ユーザーに寄り添う存在となっています。最後は、なんといってもこちら。ペッパーくんの声にも採用されています。このあたりが、身近でわかりやすい AI トークの導入例になります。私からも補足をさせてください。確かに AI トークは
人間に近い自然な音声で原稿を読み上げますし、いつでも一定のクオリティでアナウンスをすることができるというメリットがあります。しかしながら、難しい固有名詞や専門用語が登場する場面では、さすがに読み間違いをしたり、期待通りのアクセントで読めないこともあります。読み間違いをほったらかしにしておくなんてことは、正しい情報をお伝えするための手段としては、あってはならないことです。でも、そのような場合でも、AI トークには、直感的にチューニングをすることができる、ユーザー辞書登録機能があるから安心なのです。この、チューニングの容易さも、放送の用途として AI トークをお勧めしたいと考える、大きなポイントです。例えば、生麦、生米、生卵というフレーズの場合、極端な例にはなりますが、生麦、生米、生卵とチューニングをすることも、生麦、生米、生卵とチューニングをすることも簡単にできてしまいます。また、生麦、生米、生卵、赤パジャマ、青パジャマ、黄パジャマ。隣の客はよくかき食う客だ。なんて、早口で喋ることだって、AI トークならお手の物なのです。早口言葉のついでに、これも聞いてください。AI トークは、再生時間の計測機能もあるのです。孝太郎が喋った場合、1倍速であれば、生麦、生米、生卵。再生時間は 3.132 秒。2倍速であれば、生麦、生米、生卵。再生時間は 1.717 秒。と、こんな具合です。先ほど、レーナがご説明をしました通り、AI トークは本当にチューニングが簡単なのです。AI トークは一般的な日本語文であれば、チューニングをしなくても期待通りに読み上げる確率は高いです。しかし、正しい情報をお伝えするためには、チューニングの機能は必要です。なぜなら、たとえ読みが合っていても、アクセントに違和感があったり、変なところにポーズが入っていたりすると、聞く側はそこに気を取られて、内容が入ってこなくなってしまうものだからです。AI トークを採用いただく際のポイントは、事業者様によって様々ですが、このチューニングの容易さを気に入っていただけることは、とても多いです。どれほど簡単であるか、実際に AI トークの操作感をお試しいただける、無償の評価版もありますので、ぜひお試しください。セミナー後のアンケートにて、お申し付けください。ありがたいことに、そんな AI トークは、すでに1200社以上の導入実績があります。こんにちは。私は AI トークの千尋です。そして AI トークは話者のラインナップも豊富です。標準語で16種類、関西弁で2種類の中からご用途に応じてお好きな声をお選びいただけます。私は昨年新たに AI トークキャラクターの一員として仲間入りしました新人の健太です。どうぞよろしくお願いいたします。なるほど。話者のラインナップが豊富なことは分かった。でも、話者のラインナップが豊富とはいえ、これだけ広く採用されているとなると、競合サービスと同じ声を使うことになってしまわないだろうか。それに、
この人の声が好きだからという理由で、番組を選ぶ人も少なくないでしょう。AI トークのメリットは分かったけれど、特定の人の声でアナウンスをさせることはできないだろうか。実は AI トークなら、そんな課題も解決できます。それが AI トークカスタムボイス。はい。というわけで、続きまして、AI トークカスタムボイスのご紹介をさせていただきます。AI トークカスタムボイスとは、タレントや有名アナウンサーなど、特定の人の声で、AI トーク用の声である、音声辞書をオリジナルで作成することができるサービスです。つまり、正しい内容を伝達するだけでなく、AI トークなら、音声合成で自社の個性を出すことも可能というわけです。ここで AI トークの仕組みについて簡単にご説明をさせていただきます。AI トークは大きく2つの要素で構成されています。それは日本語辞書と音声辞書です。日本語辞書は言語辞書とも呼んでいますが、日本語解析の機能を担う要素です。ここには日本語の文法や単語の読み方、アクセントルールなどの情報が格納されていて、日本語のテキストが入ってくると、まずはその全体を見て、この日本語はどのように読むのが正しいのかという解析を行います。この日本語辞書は、日本語を読むときに私たちが無意識に頭の中で行っている日本語解析作業を担っている部分になります。もう一つの要素、音声辞書とは、各キャラクターの声の元が格納されたものです。先ほどからいろいろな種類の声を聞いていただいておりますが、これらはどのような日本語でも喋ることができます。つまり、音声辞書というものは、キャラクターごとに存在するもので、それぞれのキャラクターの声たらしめる部品が格納されたものです。これからご説明をします。AI トークカスタムボイスサービスは、この音声辞書をオリジナルで作成するというサービスです。それでは、音声辞書ができるまでの流れをご説明します。AI トークの音声辞書は、実在する人の声が元になっていますので、対象となる方の音声データが必要になります。ということで、一番最初の工程は、対象の方にスタジオに入っていただき、AI トーク用の所定の原稿を読んでいただくということになります。音声辞書用の音声データは、韻律の要素がとても大切になります。韻律とは、この場合、喋りの抑揚や音の時間的リズムを指します。AI トークカスタムボイスの作成にあたっては、あらかじめ完成形の声のイメージをできるだけ詳細に決定して、収録の際には、そのイメージの通りに原稿を読んでいただきます。つまり、ご機嫌な声がいいのか、とか、怒ったような声がいいのか、とか、または悲しそうな声がいいのか、なんてことをあらかじめ決めてから収録をします。収録が完了しましたら、その音声データを会社に持ち帰り、ラベリングという作業を行います。音声というものは、そもそも目に見えないものですが、パソコン上で波形として表示させることで、目に見える形にします。そして、音を聞き、その波形を見ながら、母音、子音の単位で音声データを切り分けます。このような地道な作業を経て、AI トークカスタムボイスは完成します。ここまで AI トークのご説明をしてきましたが、次に実際に AI トークカスタムボイスサービスで作成した音声辞書のデモンストレーションと
事例のご紹介をさせていただきます。はい。このパートでは私がバトンタッチして受け取ります。事例としましては、昨年作成しました株式会社ウェイブ様のクナトというキャラクターの声を聞いていただきます。クナトというのは、この真ん中のピンクのイラストのキャラクターなんですけれども、若くて可愛くてしっかり者で少し気が強いというキャラクターになります。で、まずこのクナトのセリフを収録したものを聞いてください。このクナト様の眷属なんだから、プラーナを集めるのに協力するのは当然でしょ。私たちのライブは当然満足したわよね。はい。クナトはこういう声の性質のキャラクターなんですけれども、この特徴を生かした状態で AI トークの音声合成用の音声辞書を作った時のサンプルを聞いてください。セミナーにご参加の皆様、こんにちは。私は AI トークのクナトです。ぐっと寒さが増してきましたが、お元気にお過ごしですか？ 2021 年も力を合わせて一緒に頑張っていきましょうね。これが音声合成で喋らせたものです。聞いていただきまして分かる通り、キャラクターの特徴をすごく生かした完成形になっているかなと思っております。カスタムボイスはプランがいくつかあるんですけれども、このクナトのキャラクターは、その中でも一番ライトなプラン、シルバープランと呼ばれるものでの、大きさで作ったんですけれども、一番ライトなプランでもこのくらいの完成度は出せますので、いいんじゃないかなというふうに思っております。はい、では続きます。ここでは AI トークカスタムボイスサービスの過去の事例をご紹介します。ネスレ様キャンペーン企画。大沢たかおのあなたに朗読。俳優の大沢たかおさんの声で作成しました。マツコロイド制作委員会様。マツコロイド。タレントのマツコ・デラックスさんの声で作成しました。TBS テレビ様。イラストキャスター。アナウンサーの長峰由紀さんの声で作成しました。その他にも AI トークカスタムボイスは多くの実績がございます。はい。このあたりで本日のまとめです。AI トークは音声合成ではありますが、その音質はとても自然であること、チューニングが簡単であること、そして J アラートの事例のように軽量なテキストデータがあれば瞬時に音声で情報伝達ができるなど使い勝手が良いこと、話者のラインナップが豊富であること、さらには AI トークカスタムボイスで個性も出せること、こんなところが強みであり、放送の用途にも適していると言えるポイントです。AI の企業理念でもあります。声が作れる便利さと、声を作る楽しさを、皆様にも実感していただけたら嬉しいです。ご清聴ありがとうございました。